プチウィルズチャンネルです。リンリン、本日ご紹介するのはこちらとこちらとあと何個かでございます。人気のサングラスブランドアルバオプティクスからたくさん入荷してきましたので紹介します。サングラスで有名なブランドなんですけれども、このキャップが新たに仲間入りしてきてます。こちらですね、ファイブパネルメッシュキャップですね。まあこれなかなかかっこいいんで、まあアルバオプティクスかけてるよ、かけてないよって方もいいんじゃないでしょうか。で、そして今かけてますこのサングラス、アルバオプティクスを代表するデルタというモデルなんですけれども、その新色がこちらです。セコイアカラーですね。ちょっとこれ別光柄というんですかね、茶色の渋いデザインになっております。その他にもこういう複写ピンクとか真っ白とか、こういう、新たな色加わってますのでチェックしてください。そしてデルタともう一つですね、人気のモデルでありますストラトスにも新色が加わっております。それがこちらです。ストラトスの新色はこの半透明のゴーストカラーでございます。これが仲間入りしました。そして最後にもう一つ重要なトピックとしまして、この商品が入荷しました。普段メガネなんでサングラスを使えませんとお悩みのあなたにこちら、オプティカルクリップです。イエーイ。こちらのフレームにレンズを入れていただき、サングラスの内側に装着することで、普段メガネの方も気軽にこういうハイカーブサングラスを使えるようになるんです。素晴らしいですね。それでは、簡単なんですけども取り付け方を見ていきたいと思います。まあ、デルタは本当に簡単にパコッと上からはめるだけなんですけど、一つポイントとしましてはこちらのノーズの内側にある爪ですね。この爪をこの白い内側のフレームとレンズの間に差し込むようなイメージでつけてもらうと分かりやすいかと思います。それではやっていきます。まあこう上からですね、内側にこう下げていって、このレンズとこのフレームの隙間に先ほどのオプティカルクリップの爪をはめるようなイメージで入れてもらうと、こちらとこの両サイドでピタッとレンズの方にくっついたように止まるという形になります。素晴らしいですね。そして、ストラトスも共通でこのオプティカルクリップは使えるんですけども、ストラトスの方にも装着したいと思います。こちらがストラトスですね。で、ストラトスの場合はちょっとデルタとは違いまして、2020年3月以前に発売されていたモデルと以降に発売されていたモデルで、このノーズパッドがついてるフレームの部分が少し形状が変わっています。何が違うかと言いますと、2020年3月以降に発売されたモデルに関しましては、この先ほどの爪の部分が収まる溝が切ってあるんですけれども、昔のモデルにはその溝がないので、まずこちらですね、こちらを外して溝付きのものですね、わかりますかね、この溝があるなしがあるんですけども、この爪を入れる溝があるタイプのものに交換します。はい、まあ、ちょっとこの Y 字型をすぼめ、両サイドからすぼめつつパチッと挟むと簡単に交換できます。これでこの爪を刺すことができますので、上からはめていきます。これだけで完成です。はい、いかがでしたか。これでこれまでサングラスをかけたいけどかけれないと思っていたメガネ派のあなた、かっこいいアルバオプティクスを気軽にかけれるようになりました。バイバイ。
Bye.